藤野康文君。藤野君。日本共産党の藤野康文です。まず山田真紀子内閣広報官にご質問いたします。配布資料を見ていただきたいんですけれども、この丸 A3 のやつですが、これ総務省が提出した一覧表を時系列に並び替えて関連する事項を加えたものであります。でこれ中ほどに山田広報官の接待があるんですが、これを受けたのが2019年11月6日、当時総務審議官でいらっしゃった。でその前に接待を受けた方を見ますとですね、関係する方がたくさん受けられてるんですね。例えば直接今回の BS 等に関わる衛星地域放送課長が3回、放送政策課長が2回ですか。そして地上放送課長というのもあるんですが、これ元衛星地域放送課長をやられてた方なんですね、井端さん。そして谷脇さんという方は4回接待を受けてるんですが、そのうち3回がこの山田さんの前に接待を受けられている。つまりこれ経過を見ますと、関係する幹部の方が繰り返し接待を受けられて、ある意味それを受けて最後に総務審議官としては初めてですね、総務省ナンバー2としては初めて接待を受けたのが山田さんということになります。山田さん、お聞きしますが、これ何のための接待だったのか、こうした積み重ねの上に行われた接待、どういう目的で行われたんでしょうか。内閣広報官、山田真紀子君。お答え申し上げます。何度か本日答弁させていただいておりますけれども、私がこの会合に参加したのは、その新社長のご就任というきっかけがございまして、特に映像関係のさまざまな一般的な意見交換をすると、情報交換をするということで参加したというふうに考えているところでございます。で、この当時、私、総務審議官でございましたけれども、国際担当でございまして、いわゆるこう放送の許認可ですとか、あるいは政策からは完全に切り離された人間でございましたので、ちょっとその今おっしゃった流れの中で、ということは、ちょっと私自身はよくわからない、大変恐縮ですが、よくわからないところでございます。以上。いや、それでは合理的な説明にならないんですね。その山田さんの前には、関係する課長とか、がるる受けてるわけです。谷脇さんの接待もここに集中してる。その後に、当時、初めて総務審議官ナンバー2として、山田さんが受けられたわけですね。これだけなぜ高額なのか、これやっぱり接待の目的と関係ないとは通常考えられません。やっぱり他の接待との関係で見ても、何らかの仕上げのある意味、接待だったのではないか。やはりですね、これ、関係者に出てきていただいて、お話聞く必要があると思います。で、接待によって放送行政が歪められたのではないか、これが確信であります。で、22日の党委員会の質疑で、奥野委員も取り上げられた問題。これ大変重要だと思うんですね。その時の答弁も踏まえて質問したいと思います。この配布資料1の上の部分に黄色く塗ってある、衛星放送の未来像に関するワーキンググループの報告書案、2018年5月18日。これはですね、小林政務官当時が主導でまとめたものであります。で、この後一旦このワーキンググループ打ち切られるんですね。そして、それが2年経って、2020年の4月に、吉田情報流通行政局長、今回問題になっている吉田さんのもとで、再び動き出した。22日の奥野委員の質問に対して、吉田氏自身が、今言われましたように、検討会、休止していたものを新しくスタートしたと、答弁されしました。そして、この吉田氏のも、吉田流、上流局長のもとで、再び動き出したワーキンググループ、それが最後、秋元上流局長の時に、河川部の一番、
この表の一番下ですけれども、2020年12月15日に報告書案、もう一つ新しいやつが出されたわけです。で、今回の接待のうち、もうほとんどがこの2つの報告書の間に集中しております。で、この2つの報告書案の違いは何なのか。1つ目は、インフラの利用料金の負担軽減という項目が、2つ目のやつに新たに入ったことであります。そしてもう1つは、BS 優先帯域の活用についてということの書きぶりが大きく変わったことなんです。配布資料の2を見ていただきたいと思うんですが、これ、その上の方の2018年の報告書案です。これ見ても、そのインフラ利用料の負担軽減という項目は見当たらないんですね。これ一部ですけども。で、この青色で塗っている部分、これがいわゆる汚染帯域についての記述であります。この2018年段階のものでは、この汚染帯域については、この左側の一番下、BS 放送および東経110度 CS 放送のいずれについても、で、右に移っていただいて、新たな利用可能帯域は容易に見込めない状況である。こう書いてるんですね。容易に見込めない。そして、めくっていただいて、裏で、その仮に見込めたとして、仮に右側の上の方ですけど、利用可能な帯域が生じた場合、公募によるんだと。そして新規参入、真ん中辺に、新規参入によって、対応を図ることが優先、適当であるということなんですね。これが2018年段階です。ところが、この接待ルール受けた後、一番最後のはどうなっているか、2020年報告書。ここではですね、配布資料の、まあ、次の次になるんですが、インフラの利用料金の負担軽減というのは、どーんと項目が新たに設けられて、しかも、右側の方に総務省も必要に応じて議論に参加し、サポートしていくべきであるとまで書いてる。さらに、その裏ですけれども、BS の汚染帯域については、2018年の段階では新たな利用可能帯域は容易に見込めないと言ってたのに、この新しいやつでは今後一定の空き領域が発生することが見込まれていると、180度変わるわけです。しかも、その帯域において確保で、一定帯域が確保できた場合には、下の方にありますけど、2018年には公募とか新規参入と言ってたのに、当該帯域は 4K 放送に割り当たるべきであると、ここまで書いてるんです。で、配布資料の3、見ていただきますと、これも先日来出てますが、その 4K 事業者は何と言ってたか、左遷のですね、例えば事業運営は難しい、別の資料では、衛星放送の固定費負担は大きいとまで言ってるんですね。その下の方のポンチ絵は、左遷事業者より汚染への移行規模がありと、こういうことなんです。東北新社はまさにこの左遷事業者として免許を受けております。2020年の報告書案では、この左遷事業者の要望がまさに報告書に追加されているわけです。ちなみにこの配布資料の4を、すみません、3をプレゼンしたのは、岡本衛星放送協会専務理事、この方は元東北新社の取締役、囲碁将棋チャンネルの社長なんですね。で、週刊文春でも、うちの岡本さんが面倒を見てもらってると言われた方であります。役者が揃ってるんです。総務大臣、お聞きしますが、2018年の報告書、一旦止まった、その後出た後、それが吉田上流局長の下で再び立ち上がって、そして秋元上流局長の下で、この2020年の報告書案ができた。その間で岡本さんがこういう要望してる、それが全部盛り込まれてる、そういう項目が追加されたんです。放送行政が歪められたんじゃないですか。総務大臣、武田良太君。事務次官を監督官とします調査チーム、いろいろと、その調査の能力っていうのも限界がある中で、そしてまたこうしたものっていうのは取り調べと違って、やっぱり相手の人権にも相当配慮していく中で、最大限ですね、努力して、これ、調査を作ったわけですね、調査を。で、その中において、すべてのこの当事者の方々に対して、ヒアリング等の調査を行ったところ、そうした事実というものは、現時点でも認められておりません。委員長。藤野康文君。まさにですね、これが事実なわけです。動きません、これは。
で度重なる接待で放送行政が歪められたのではないかという疑惑は、ますます深まっていると思うんですね、審議を通じて。委員長にお分かりします。2012年の第二次安倍政権発足以降の会食一覧、この資料、さらに接待した側の東北新社の二宮氏、三上氏、木田氏、菅政剛氏の国会招致を求めます。ただいまの件については、理事会で協議をいたします。藤野君。今年は 3.11 原発事故から10年になります。原発めぐるいくつかの問題について質問します。昨年9月、東電の社長が別の社員の ID カードを使ってカード情報を書き換え、チェックポイント何度もくぐり抜けて、原発の中央制御室に不正に入室した事件が起きました。原発を壊す資格に関わる重大問題です。この委員会でも与野党の議員が取り上げました。そして現地では、県知事、柏崎市長、自民党県連幹事長をはじめ、各議員や、そして何より県民各層から強い批判が上がっております。で、重大なのは、当時原子力規制委員会が何をやっていたか。これは福島の原発事故を起こした東電に原発を壊す資格があるのかっていう適格性の審査。これ他の原発にはない、他の電力会社にはないんですね。適格性の審査を行っていた、まさにその最終段階。不正入室事件が起きたのが昨年の9月20日。そして東電から規制庁に報告が上がったのが9月21日。そしてその2日後の9月23日に規制委員会は東電の適格性を認める判断を下しました。ところが、更田委員長に、この事案が知らされたのは、不正入室から4ヶ月後、今年の1月です。つまり、規制委員会は、不正入室事件を知らずに、東電は原発を動かす適格性があると判断したことになります。更田委員長にお聞きします。新潟県の花角知事も、そして原発が立地する柏崎の櫻井市長も、東電の適格性について再審査すべきだと主張されております。これ再審査すべきじゃないですか。原子力規制委員会委員長、更田豊志君。お答えをいたします。東京電力柏崎刈羽原子力発電所における ID カードの不正利用、不正使用は、原子力規制委員会が認可した核物質防護規定に違反したものであります。でまず、この事案の実態をさらに詳細に把握する必要があるというふうに認識をしています。で原子力規制委員会としましては、この核物質防護規定とそれに基づく東京電力の防護措置が十分なものなのか、検査を通じて厳しく確認、評価をし、その結果を踏まえた上で、必要な規制上の対応を取っていくという方針を取っております。委員長。藤野康文君。県民のみんな皆さんが怒りがってるのは、これ東電ってこういうことを繰り返してるんですね。不祥事が起きた、隠蔽する、それが発覚する、謝罪する、小手先の対応する、しかしまた不祥事が起きる、体質変わらないですけど、そしてまた隠蔽する、発覚する、謝罪する、で、また小手先の対応、体質変わらない、で、また隠蔽ですよ。これ新潟県は2002年にこの東電がですね、原子炉内のひび割れを隠していたとか、29件もの隠蔽事件を起こしているわけですね。ずっと続いております。こういう異常なこと、本当に許しちゃいけないと思うんですね。ですから、核防護だけじゃないんです。資格があるのか、適格性があるのか、これをやはりしっかり審査するのが規制委員会の仕事じゃないでしょうか。しかし、これをやるとは明言しないわけです。このほかにも、この柏崎刈羽原発をめぐっては異常なことが起きております。先ほど言ったように、東電というのは何度も隠蔽してきましたから、新潟県は独自にですね、検証委員会というのを作っております。で、いろいろなことをチェックし、3.11 後は、この福島第一原発の事故の検証も行ってきました。で、2020年、昨年の10月に、この検証委員会が、福島第一原発事故の検証報告をまとめました。で今、その委員会は、この検証を踏まえてですね、じゃあ、柏崎刈羽原発の安全性、どうなのかっていう、これ一番大事な仕事を始めております。ところが、
この一番大事な柏崎刈羽原発への当てはめの段階で、新潟県知事が、この委員会の大幅な委員の入れ替えを行うと、なんと14人の委員のうち7人を解任すると、前代未聞なんですね、自分でお願いしといて、しかも一番大事なこう審議内容に差し掛かったときに、半分入れ替えると、聞いたことがありません。私、解任されようとしている立石正明新潟大学名誉教授からもお話聞きました。本当に驚いてるし、なぜ今なのか、怒っていらっしゃる。むしろ委員を増やしてですね、新潟、柏崎刈羽に当てはめるときに、増やすべきだという局面なのに、大幅に入れ替える。これ、委員会の変質を狙ったものに他ならないと思います。原発の再稼働を進める、そういう意向に沿わない人には、やめてもらう。まさにあの日本学術会議を彷彿とさせる事件であります。こういう異常なことが起きている。すべて柏崎刈羽原発を再稼働するためなんです。これだけじゃありません。経産省も尋常でない動きしております。配布資料の4を見ていただきたいんですけれども、これ私どもが柏崎刈羽原発に関わる経産省幹部の出張の資料を出してくださいと言ったら出してきたものなんです。NHO 長官はじめ幹部が昨年1月から今年1月にかけて、80回も新潟入りしてるんですね。NHO長官5回、ほぼ1週間に1回、経産省の幹部が新潟入りしてることになるんです。大臣、お聞きしますが、NHO長官とか首席統括調整官とかは、これらの主張に何してきたんですか、どういう報告受けられてるんでしょうか。経産大臣、梶山宏君。原子力につきましては、事業者自らがしっかりと地域に向き合い、信頼関係を築いていくだけではなくて、国も前面に立ち、地元や国民の理解が深まるように、丁寧に取り組むことが重要であると思っております。このため、立地地域の関係者と原子力をはじめ、エネルギー政策をめぐる課題において、さまざまな形で常日頃から意見交換を行っております。その中で、新潟県にもお伺いしているということであります。引き続き立地自治体をはじめ、関係者の声にしっかりと耳を傾けるとともに、丁寧にコミュニケーションを進めていくことを通じて、幅広い理解が得られるように取り組んでまいりたいと考えております。他の原発ではこんなことありません。東電、福島の原発事故を起こした東電だからなんですね。80回もあるなんて、私、他のところの資料も要求してますけれども、新潟だけなんですよ。配布資料の5を見ていただければ、朝日新聞の記事で、高橋 NHO 長官が自民党県連を訪問してですね、こう言ってると、お金もかけてるし、安全審査も進んでる、動かさないままにすることはできないと訴えたってあるんですね。とんでもない話です。新潟県民はもう度重なる選挙でですね、柏崎刈羽原発の再稼働、だめだという審判を下してるんですね。それを無視して、こういう、まさに規制委員会も、審査もしない、そして県知事は委員入れ替える、そして経産省はこうやって煽り立てていくと、こういう形で再稼働のレールを敷く、本当に許せない、こういうふうに思います。そして次に、審査そのものについても聞いていきたいと思います。東電の福島第一原発事故を契機に、原子力事業者と、そしてそれを規制する側、この関係大きく変わりました。国会事故調が規制の虜だと指摘をした、そういう関係から脱却するために、原子力規制委員会が作られ、新規制基準に基づく審査、検査が行われてきました。ところが最近、この規制のあり方を変質させようという動きが強まっております。その一つが、バックフィット制度を骨抜きにする動きです。あの原発事故の教訓の一つとして、2012年、原子炉等規制法改正で、この制度が導入されました。これは新しい知見とか技術が見つかったら、生まれたら、既存の今まである原発にもそれを適用しなければならないということです。つまり既存の原発も新しい知見などに適合、フィットしなければならない、そういう制度なんですね。配布資料の6を見ていただきたいと思います。実はこのバックフィットというのは 3.11 前にも検討はされてたんですね。検討はされてた。しかし、配布資料6にあるように、当時の原子炉等規制法では、
新たな安全基準等の訴求適用、訴求して適用する、バックフィットする、この規定が存在しておらず、存在してなかったから、あくまでも規制の外側に位置づけられるべきものとされてたということなんです。だから、訴求適用がないことを理由に、このバックフィット、検討はされたけど、導入されなかったんだから、この反省に基づいて、この反省に基づいて、2012年の原子炉等規制法で、訴求適用できる規定が設けられた、それが配布資料7であります。原子炉等規制法第43条の3の23で、下の方にありますけど、使用の停止等を命ずることができるっていうんです。つまりそのバックフィット、適合、新しい知見にフィットしなければ、使用の停止も命ずることができる、強力な武器なんですね。実際、この新しい知見に適合しないと、最悪の場合、使用の停止ですから、それ困りますから、今、電力事業者はもう原発の追加工事、バンバンやってるわけですね。その新たな追加負担は 5.2 兆円超えております。それだけのお金をかけてもやらないといけない、やらなければ原発再稼働できない、それぐらいの制度がバックフィット制度なんです。問題は、この在り方を変質させようという動きであります。その中心にいるのが原子力エネルギー協会、アテナという組織です。大臣、お聞きしますが、これ、どういう団体なんでしょうか。経産大臣、梶山浩君。お尋ねの原子力エネルギー協議会、通称アテナですけれども、福島第一原子力発電所の事故後、このような事故を二度と起こしてはならないという強い決意のもとに、原子力事業者、メーカー及び関係団体から各分野の専門家を結集して、自主的な安全性向上を目指す新たな組織として、2018年7月に設立されたものと承知しております。こうした中、アテナは原子力産業界全体の知見、リソースを効果的に活用しながら、原発の安全性に関する共通的な技術課題への取り組み、技術的な視点から自主的に安全対策を立案し、原子力事業者の現場への導入を促すことにより、原発の安全性をさらに高い水準に引き上げることを目的として活動に取り組んでいると承知をしております。委員長。藤野康文君。配布資料の8を見ていただきたいんですが、これ、アテナ自身が、原子力エネルギー協会自身が作った資料であります。この役割のところにですね、丸3で、原子力産業界の代表者として規制当局と対話とあると思うんです。今、大臣もお話になりましたが、かつてはですね、電事連、これ、電力会社だけの団体だったんですが、この新しいアテナというのは、この資料8の下のポンチェにもありますけど、電磁連のほかにメーカーとか、電柱連とか、電産協会とか、まさに原子力に関連する、これ、三菱重工とか日立とか東芝も入ってるんですけども、まさにそういう共同体の全メンバーが結集した、文字通りアテナ自身が言っている原子力産業界の代表者なんですね。そして規制当局と対話っていうんですけども、これはアテナと規制委員会との面談、意見交換、ヒアリングの回数というのは、2019年4月から2021年2月までに377回に達しております。こうした対話の中で、このアテナというのが、現行のバックフィットに代わる新たな枠組みを提案しております。配布資料の9を見ていただきたいんですけれども。これもアテナ自身の説明であります。これ左側の緑、この表で言いますとですね、左側の緑の部分が、現行の仕組みです。で、バックフィットの基準、これ基準を規制当局が作ると、基準要求を行うんですね。その次に、その下の箱ですけど、その基準に適合しているかを設計段階で、これも規制当局が審査をする。そして、実際の工事段階でも基準に適合した工事がなされたかを規制当局が検査をする。これが現行制度なんですね。その文章のところを見ていただければ あるんですけど、従来のっていうのは現行のですけどもね、現行のバックフィットの対応においては、規制当局は規制基準の制定、そして設計段階での審査で、工事実施段階で検査という機能を担って、
規制基準通りの対策実施がなされることを担保しているっていうんです。だから規制委員会がこういう機能を担って、バックフィットが実際に行われるということを担保しているわけですね。で、他方、右側の赤い部分というのが、アテナの新しい提案になります。そう、色塗ってるところなんですが、この提案によりますと、アテナがこの要求事項、これが基準に当たるものです。技術要件書。こうアテナが作ると。そして次に設計段階でも、その要求事項への整合性をアテナが確認する。最後に工事段階でも、その工事完了をアテナが確認すると。資料の下に黄色く塗ってるんですけど、こういう新たな枠組みにおいては、これらの機能、つまり今、規制庁が担っている機能を、主に産業界が担い、規制当局は確認するだけと。つまりこれ、基準作りでも審査でも検査でも、アテナが規制委員会に取って代わろうという露骨な提案なんですね。福田委員長、お聞きしますが、これはもう原発事故以前の自主規制の時代に戻そうというものじゃないですか。これ、バックフィットが形骸化するんじゃないですか。原子力規制委員会委員長、福田豊志君。お答えをいたします。外部の有識者の方も含めた検討チームの会合に、アテナからこの資料の提出がありました。で、しかしながらその内容は、従来からずっと電気事業者が行ってきた主張をなぞった親身のないもので、私としてはこれを提案とは受け止めておりません。で、今後とも原子力規制委員会は、強制すべきものは強制し、停止を命じるべきものは停止を命じてまいります。具体的には、これも一つのバックフィットですが、特定重大事故等対処施設の設置が間に合わなかった原子力施設は、原子力規制委員会の命令によって運転することができない状態にあります。従いまして、これは事案の内容、新たな知見の内容次第でありますけれども、強制すべきことは強制し、停止を命じるものには停止を命じてまいります。いや、今そうおっしゃるんですが、実際、このアテナとの会合で、福田委員長自身がですね、こういう新たな枠組み、例えばこの安全性評価、この配布資料の、9のアテナの提案、赤い枠組みのところで、事業者がやるところの欄にですね、安全性向上評価届出っていうのがあるんです。この安全性評価向上評価届出をこう質を高めていけば、このいわゆる設置変更許可申請書に代わるポテンシャルがあるというふうに、福田委員長自身がおっしゃっている。そんなバカな話じゃないんですね。事業者が出してくるものが、その申請書そのもの、その審査に代わりうると、そういう、まあ、ポテンシャルがあるという言い方をしているんですね。何よりこの安全性向上検討チームそのものが、その福田委員長の、発議というか、5月28日の原子力規制委員会での議論の中で生み出されたチームなわけですね。ですから今なんか、審査するものは審査するみたいなことを言いましたけれども、呼び水を向けているのが福田委員長自身であり、こういうチームを作っていること自身が私は問題だと思うんですね。対話という名のもとに。電磁連というのはですね、国会事故調の報告書で、まさに電磁連と当時の規制当局の関係が規制の虜だったと指摘された組織ですよ。それをバージョンアップして、今、対話なるものを行っているのが、このアテナです。まさにこう規制の虜になっているんじゃないかと、今の答弁聞いて、そういうふうに思いました。で、配布資料の6に戻っていただきたいんですけれども、これ、国会事故調の報告書の指摘であります。日本では、SA、これ、シビアアクシデントです。シビアアクシデント対策は、検討開始当初より自主対策とされてきた。事業者の自主的な対応であることは、事業者が電磁連を通じて、規制当局に積極的に働きかけを行う余地を生じさせた。この余地があるからですね、事業者は繰り返し訴訟上問題とならないこと、および季節路の稼働率低下につながらぬようバックフィットが行われない。バックフィットは行わないことを繰り返し要求していたっていうんです。それを
その余地を与えたのがこの自主的対応ということなんです。桂田委員長、お聞きしますけれども、最後に、もう時間来ましたので、やはり 3.11 の最大の教訓の一つなんです。桂田委員長自身が強力な武器と言っていた。これをね、自主的な取り組みに委ねる、変えていくなんてことは、原発事故の教訓を踏みにじるものじゃないですか。原子力規制委員会委員長、桂田豊志君。ご質問ありがとうございます。おっしゃる通り、バックフィットというのは極めて規制当局にとって強力な武器であります。また自主に委ねるべきものがあるかとすれば、それは事案の内容によります。しかしながらおっしゃるように、そこが広すぎる。東日本大震災以前にシビアアクシデントの対策の導入の議論がありました。その際にそれが電力の自主に委ねられた。電力が今自主の拡大を訴えるのであれば、電力事業者自身がかつての自主はどうであったのか、自主によるシビアアクシデント対策、これは福島第一原子力発電所事故の時に機能しませんでした。自らの自主がかつてどうであったかをきちんと検証した上で、その上で自主の拡大を訴えるべきだと思っております。その意味で先般のアテナの提案は、アテナの資料は提案に値しないというふうに捉えております。藤野康文君。いや、そういうものを本当に議論しているということ自身、私は大問題だと。原発事故の10年経ってですね、原発事故から10年経って、そういう議論を表の場で堂々とやってる、これも絶対許されないということを厳しく指摘して質問をします。これにて藤野君の質疑は終了いたしました。次回は広報をもって知らせることとし、本日はこれにて散会いたします。